この度鮎川哲也賞を受賞いたしました市川哲也です。この度鮎川哲也賞を受賞できたのですが、もし他のミステリーの新人賞だったら僕はおそらく受賞できていないと思います。選評でもありましたが、あの作品に込めていた本格ミステリー的な意味をやはり選考委員の方はちゃんと読み取っていただけるので、しかもそこを評価していただけるとても稀有な評新人賞だと思うので、もっと皆様にも応募していただきたく、自分の出身の新人賞をもっと宣伝していこうと思います。私どもどもよろしくお願いします。